はい、山崎聖斗です。第3回記録会が終わりました。いかがでしたか？そうですね、まあ、自分の目標はまだまだ遠かったんですけど、一応は納得できるタイムが出たのかなと思います。4種目ある中で、まあ、前回よりもね、この種目は良かったなっていう種目はどの種目になりますか？やっぱり 1000m が自己ベストが出たっていうのと、 200m はまあ、10秒台が出たのは納得できるところですね。ね、学校生活に入って、こう自分の中でこう苦戦しているところってありますか？そうですね、今はあの外国人のコーチの下で練習をしているんですけど、今までやってきた練習とは全然異なる練習で、まあ、新しいことに挑戦させていただいているんですけど、まあ、そこはまだ対応できてない部分もあるのかなと思います。10月からね、競争訓練が始まって、今ね、少しこうレース数が少ないってことなんですけど、競輪競争どうですか？やっぱり選考を目標に、まあ、競輪学校を目指して入ってきましたけど、まあ、競争でやっぱ選考するとしたいなって気持ちが強いので、競争を走れるときは頑張りたいと思います。同期の仲間はどうですか？競争は、いや、みんな持ち味が、まあ、それぞれみんな違って、まあ、強い部分もあるので、まあ、そこはもううまく頑張って、自分が頑張って負けないようにするしかないと思います。こうね、あのファンの皆様にね、こう自分のね、ねアピールポイント、自分のね得意な脚数、どういう部分ですかね？そうですね、まあ、最初の加速はちょっと弱い部分はあるんですけど、まあ、スピード乗ってから座ってからは自分は伸びるタイプだと思うので、まあ、そこが持ち味だと思います。卒業まで、ね、もう3ヶ月ちょっとあるんですけど、まあ、最後に、ね、卒業記念に向けて自分の目標、抱負をお願いします。はい、卒業記念は必ず決勝に乗って、そこで自分がこれから目指す競争を見せれるように頑張りたいと思います。